では、丸島潤。デッキナンバー14番、今沢和弘が8番手グリッドスタート。そして、デッキナンバー81番、弓場博士が9番手グリッドからのスタート。そして10番手グリッドからゼッケンナンバー19番石井哲也、11番手グリッドからゼッケンナンバー3番沢井正幸、12番手グリッドはゼッケンナンバー4番中村徹、13番手グリッドはゼッケンナンバー6番酒井宗次郎、14番手グリッドからゼッケンナンバー12番星野久志、15番手グリッドからゼッケンナンバー27番粕谷健一、16番手グリッドからゼッケンナンバー20番佐藤雄一、17番手グリッド最後尾からのスタートはゼッケンナンバー21番五島敏郎ということになります。以上17台でこのスーパー SS クラス予選第1ヒートを進めさせていただきました。ピットロード出口グリーンが振られまして、ここからフォーメーションラップに入っていきます。さあ、多くの車両がですね、このスーパー SS クラスを押し上げということで、まずはこのフォーメーションラップが緊張の一瞬なのではないでしょうか。さあ、1台スローダウンしている車両がありますか。さあ、佐藤雄一と五島敏郎が遅れています。さあ、隊列はモナコからコイロンに向けて立ち上がってきますが、ここでもう一周の3位が出されています。さあ、フォーメーションラップもう一周、さあ、再び隊列が整ってまいりまして、6コーナーを立ち上がってきます。この17台のマシンの隊列を引っ張りますのは東隆。さあ、皆さんもご存知、かっこいいね写真を撮ってくれる東隆ですが、今日はこのポールポジション隊列を引っ張ります。チャレンジカップ第3戦スーパー SS クラス予選第1ヒート、今スタートしています。トップは東隆。1コーナー、2コーナーはきれいにクリアしていきます。トップで戻ってきましたのは東隆。そして2番手3番手がここ入れ替わっている様子です。さあ、2番手3番手大きく入れ替わっています。トップは変わらず東隆。そして2番手には平松がポジションを取り返して、島美が3番手、一度入れ替わりましたが、ポジションがまた元に戻りまして、スターティングリッドと同じポジションに戻りました。そして安藤義則が4番手に浮上しています。そして西宮圭一はポジションを1つ落として5番手。さあ、トップ東隆。しかしその後ろ平松、もうこれ6台が1台パックとなっています。さあ、先頭集団6台パック、そのトップを引っ張りますのが東隆。そしてその後ろに平松という形になっています。さあ、そして20号車佐藤雄一、なかなかペースが上がらないでしょうか。しかし隊列にはついていっています。さあ、3番手争いというところでしょうか。2ワイドでバックストレートを駆け抜けていきました。
さあ、トップの2台が少し抜け出しました。東隆と平松、この2台が集団から抜け出しました。そして3番手現在安藤ということになります。さあ、安藤一家4台パックということになりまして、3番手争いがここでまた加熱ということになりそうです。さあ、そしてトップを追います平松もこれなんとか追いついていきたいところですが、なかなか差が詰まらないでしょうか。しか確実に逃さずにピタリとついていきます平松。さあ、東はしかし冷静に走っているように見えます。4周走行終了、5周目に入りました。トップは東隆、その後ろが平松元春。さあ、東は特に後ろを気にする様子もなく自分の走りをしているように見えます。そしてその後ろが平松、追いついていきたいがなかなかガツッとは、追いつかない、そのような走りに見えます。そして3番手の安藤、その後ろには西宮と続きます。さあ、3番手争い、これもいつポジションが入れ替わってもおかしくない、そんな集団。おっと、6コーナーで1台コースアウトしました。さあ、6コーナーでは石井哲也がこれは接触がありましたがコースアウトしました。さあ、そしてトップが入れ替わり、今平松がトップを走行しています。しかし東、これは逃さないポジション、もうこれはいつでも抜ける、そんなポジションにいます。さあ、6周終了、現在が7周目、予選第1ヒートは8ラップです。さあ、東隆はいつ差しに行くんでしょうか。これはもうね、ポジション的には抜けるぞという、そんなポジションかと思いますが、さあ、東隆がこれはどこで仕掛けていくか、そしてそれをどう守りきるか平松という、ここの戦い。そしてその後ろ安藤もトップ争いに加わりました。さあ、安藤もトップ争いに加わってまいりまして、またこの1位争いが6台パックとなりました。さあ、ここから先頭からファイナルラップに入っています。さあ、ファイナルラップ、東が仕掛けるか、しかし安藤も仕掛けようという、そんな動きが見えます。さあ、トップは平松、そして2番手東、3番手が安藤というオーダー。さあ、ここの最後6コーナー仕掛けるか、いや仕掛けきれない、東特に入れ替わりがなく、さあ、モナコを立ち上がってまいります。さあ、トップ6台まで特に入れ替わりがなく、このままチェッカーとなりました。さあ、今予選第1ヒートチェッカー、平松からチェッカーが受けられました。さあ、トップは平松、そして2番手が東、3番手が安藤ということになりました。そして4番手には西宮。さあ、西宮は前回の優勝ドライバーですが、こちらの予選第1ヒートでは4番手チェッカーということになりました。さあ、こちらのスーパー SS クラスを終えまして、予選第1ヒート全クラス走行終了ということになります。この後の予選第2ヒートですが、先ほども放送でご案内いたしましたが、予定よりも10分遅らせまして11時30分からの予選第1ヒートスタートといたします。予選第2ヒートですね、失礼しました。予選第2ヒートですが11時30分からスタートです。予選第2ヒートは11時30分から駒60